にしようか。ああ、いらっしゃい。はい、お待ち。2名様、こちらのカウンターでお願いします。焼き鮭には冷やが合う。日本酒と鮭の皮は答えられん。プシュー。二口目は身のところ。身、皮、身、皮、身、皮。俺、鮭の塩焼きにするわ。いいね。鮭2つください。俺さ、鮭の皮超好きなんだよね。うまくねえよ、あんなの。子供の味覚だってそれ。俺はむしろ皮食うために鮭食ってるね。あ、すいません、その鮭ご飯セットにしてください。やっぱ鮭には白いご飯だよな。鮭ってさ、ありがとうございました。鮭はご飯が進むな。鮭の皮でまったり飲めないものかしら。世の中ってそうなのかしら。唐揚げ。はい、唐揚げちゃえ。揚げた鶏肉はずるい。油いっぱい吸ってるくせに、鶏肉の中でも高カロリーな部位のくせに、太りやすい食べ物のくせに。お待ちどう。定期的に食べずにはいられないじゃないの。お弁当なりお惣菜なりテイクアウトなりで温かい唐揚げはあれど、揚げたての唐揚げは別の食べ物よな。ビールと唐揚げときたらなんでこう合う。プシュシュー。ほんとずるい。鶏の肉をお酒とかお醤油とかニンニクとかで漬け込んで油で揚げたものだよ。美味しいに決まっておる。紫さん太った？太ったかな。太りたくないけど、美味しいものは美味しいので、まああれだ。冷めないうちに食べてあげたいよね。ずるい。仕事で嫌なことがあった。お待たせしました。熱燗とあん肝ポン酢でまったりしてみよう。このほかほかがちまちまと流れる時間が心に余裕をもたらす。あん肝パス、匂い苦手。臭みといえばそうかもしれない。ただし熱燗とならば、鼻の奥で臭みが旨みに変わる。ふうしゅー。さて、きちんと言わないとな。なってねえんだよ。なんで俺があいつの仕事までかぶんなきゃいけないんだよ。アホか。自首しろよバカ。明日も余裕持っていこっと。あたりってこの時間に賑わっているな。鉄板焼きか。いらっしゃい。入っちゃおう。飲み直しはビール。そんなことなかとって。ウニクレソンお待たせしました。ウニクレソン、密かに広島名物になりつつあるやつだ。ウニクレソンください。はい。でもどんなものかしら。バターに大量のクレソン、バター炒め。ウニ。なんだ、すごく美味しそうじゃん。はい、お待たせしました。これがウニクレソン。まずはバゲットに乗せないで。クレソンの苦味も程よく消えて、生のウニよりウニらしい香り。珍しいものの寄せ集めかと思いきや、脳の奥底に持ってた美味しさのピースがぴったりはまる。
初めて食べたのにこの美味しさを知っている。ウニの贅沢な使い方なのにこんな庶民的雰囲気のおつまみメニュー。ウニクレソン美味しかね。ふふふ、そうでしょう。そういえば値段しょっちゅうは頼めないな。今度みんなにも教えてあげよう。すべては煙の立ち込める中の一杯のために。すみません、つくねとぼんじりと手羽先、あと皮と豚バラ、あとレバーも。最強は運動の後の一杯目のビール。プッシュー。はー、焼けておる。盛り合わせです。これ外しちゃうか。ああ、シェアするとこうだよね。おすすめのレバーです。やはり串物は串のままあちあち行くべし。うまい、柔らかい。最後までそのまま行くべし。お待たせ。つくねぼんじり皮豚バラ手羽先です。どうだいこの一人バイキング状態、全部私のだよ。これは若子、ちゃんと一口食べ終わってから。うひょー、憧れの長島食い解禁ときたか。あれ食べたりこれ食べたりビール飲んだり。冷めてる。次はね、ハツと砂肝。まるでお寿司屋さんのようなゆとり。明らかに焼き鳥の作法にかなっている。若子もまたまたです。お酒が飲みたい。ほっこり晩酌に合う食べ物はアサリ、酒蒸し、三つ葉だ。まずは一口。はあ、酒。今度は出汁よ。いい匂い。二枚貝の出汁は癒しの味。ふぷしゅー。身より入れて身よりもうまし。シンプルな味付けなのに一級のスープだ。どれ、本体の身を食してやろうかね。はい。身も噛めば味が出るじゃないか。三つ葉がまたいい香り。だし料理に合う日本のハーブだ。落ち着くなぁ。一仕事終わって疲れた心を癒してくれる海の贈り物。とにかく小腹が空いている。米、麦、芋、ポテトサラダ。すぐ出るのだ。チープなメニューだから気取らない飲み物がハマる。このお店のポテトサラダは芋の姿を残すタイプらしく、ゴロッとモコモコ、核も心地よく小腹に溜まっていくの。ゆで卵、はあ、ゆで卵、ゆで卵。お芋部分のこの甘さ。この価格でインカの目覚めを使用しておるとは。お芋とウーロン茶で割った銘柄もわからない焼酎。なんと B 級な。ふしゅー。今の私にぴったりのお店。ゴーヤチャンプルー、いいね。沖縄料理にはオリオンビール、踊る鰹節、豚肉のもいいけどスパム入りの方が無性に食べたくなる。スパムの怪しげな風味、過剰なくらいの塩気、ゴーヤー。とても独特の食感。摂取したかったこの苦味。苦くなかったら普通の炒め物。体にもいい。体にいいものは美容にもいいんだよ。ゴーヤー好きでよかった。いろいろ入ってる炒め物って一つを口に運ぶと他の具も同時に食べたくなるね。沖縄に束の間の脳内トリップ。プシューザー。分量の割にはさ
殺人的に酒が進む強敵。心して挑まなくては。お待ち。それは、カニ味噌。生臭いものには扱んがよろしい。わあ、少ないさ。一匹のカニからちょっとずつしか取れないだろうし、取るのも手間がかかるだろうし、そう考えると案外リーズナブルなのかも。でも、一度にたくさん食べてしまうのはもったいないとかじゃなく、なんか違う。カニが生きていく上で重要な部位はうまいの。栄養が凝縮されているというか、命の味がするというか、国によってはカニ味噌は捨てちゃうんだとか。栄養の詰まったところってちょっと癖があるけど、そんなところも余さず食べちゃう食文化。全部食べてやるからな。命をいただくからにはなるべくそうありたい。何せ美味だからね。いやー、酒が進みますな。こんばんは。いらっしゃい。食べているものを見て食べたがるなんて卑しい気もするが、あれください。ちょうど野菜が食べたいなって思ってたところ、アスパラの串揚げ。串はアスパラそのもの。お肉を主役に野菜のバリエーション豊富な串揚げ。太く育っちゃったからこういう料理を考えたのかしら。そして今やこのために作られるようになったのかしら。揚げ物だから、ここはビール。定番のソースの前に、お塩で一口。衣サクサク。中身は、シャオ。みずみずしい太いアスパラって皮が硬かったりするけど、これはシャクシャクとして、形も食感もこれ以上ない素材の生かし方。そしてやっぱりソース味も食べたくなる。これ、こいつはうまい。また塩で食べちゃえ。ビールに合う揚げ物ながら、野菜を丸ごと食べる私ったら、ヘルシーな気分。そして、また美味しいものは伝染する。あれいいな。頼もうか。どうにもこうにもホッケが食べたい。焼き魚には酒。飲んで待つ喜び。あの肉厚な身。安くてたくさん食べられるから、学生の頃みんなで飲みに行くと決まって頼んでいたけど、一人で食べるのは初めてだ。みんなで食べていた頃は骨についた身をしゃぶるなんてできなかったし、お行儀悪いと思われる。このビレビレしたところをいちいちこさげて食べるのも我慢してたわね。あそこが美味しいのに。それより何より、ピラニアみたいに瞬く間になくなることもなく、こうしてゆっくり飲んで味わえる贅沢。ふっしゅー。ほっ。食べても食べても減らない魚。進む酒。満たされる腹。世は腰を落ち着けてじっくりあいつを。そう。自分で割る殻付き銀杏。入りたてあちあち。殻かぶってるのに塩の中にって意味あるのかな。ほんのり効いてる。もともと割ってあればそりゃスムーズに食べられるけど、自分で割る、食べる、割る、食べるの工程があると余計進む。あ、お酒。割るのに熱中しちゃうからインターバル的に飲める麦焼酎の水割り。硬い殻の中身はほっこり、苦味もあるけどほのかな甘みの方が際立って、プシュー。時には失敗したり食べられないのもあったりして、でもなぜか損した気分がしないのは自分で割る醍醐味なのか。おや。
すみません。いいんですよ。またね。長さんだいぶ酔ってたね。落ち着かないんだろうよ。明日娘さんが結婚相手連れてくるんだって。だから銀なんじゃない？割ってる間何も考えなくて済むもの。ひたすら無心で銀杏を割る。それも一つのいい飲み方だ。Nah, I done grew around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, like no bigger day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to